はい、こんばんは、のぞみです。今、那覇市前島にいるんですけども、僕の友達がお店をやってます、頑張ってます企画第2弾として、その近くまで来てるんですけども、どこやったかな。今日はそのお店に行きたいと思います。よろしくお願いいたします。あ、先通った、ここ先通ったあれ、もう撮ってるの。おお、撮ってる。お久しぶり。ね、久しぶり。いやよいしょ。どうぞ。ありがとうございます。どうも。今日はなんか休みなのに開けていただきまして、よろしくお願いします。貸し切りですよ貸し切りでありがとうございます。イエイイエイ、乾杯。どうもどうもです、ね、いただきます。あ、いただきます。うちのシェフです。あ、この前はこの前会ってないんだよね。いや、あっけど誰かカウンターにはいたような。じゃあ、たくやさんもいたのかな。じゃないよ。うん、そう、昔からの知り合いで男の人。待って、そこまで来てどうするの？逆に。いいよいいよ、来て来て。なんか作ったのがあるから持ってくる。じゃあ。YouTube に町あの桜だね。桜だ。一人は分かんねえ。バレるね、桜。でもだから。今日こんなって YouTube 撮っていいってなったさ、みんなやっぱ面白がって、うん、あ、俺も言おうかなってなって、いや、密になるのは絶対撮られたくないんだよだってそんな大それた今から謎のフライが出てくるから、はい、それ撮ってください。ああ、もちろん当ててください、はい、その魚が何かを当ててください、はい、もうクイズ方式これは何でしょうか。ですか。これもベタに普通の答えではダメなんですか、これ。大丈夫ですよ。え、これは何ですか。これは普通に、これは、はい、イカですね。イカでいいんですよね。アオリイカだよね。アオリイカ。ただただのアオリイカじゃないんですよ。あ、なるほど。あの、はい、彼が釣ったアオリイカです。なんて呼ぶんだけど、マスターマスター、山口さんが釣ったアオリイカを食べたいと思います、はい、本業はダイビングですね。釣りは趣味なんです。あ、そうですか。コロナの時釣ることないから釣りばっかりおかげで、だからね、今もね、はい、煮付けかバター焼きかなんか作ります。どっちがいいですか。あ、見栄え、見栄えの煮付けがいいです。煮付け作ります。はい、釣ってきた見栄え。釣ってきた見栄え。ここにあるから。素晴らしい、ね。うちの食材は全部あの山口さんが海から仕入れて。原価が。原価かかってないけど、俺は船代がかかってる。燃料代とかね。結構高いからね。そうだね。釣り、イカ釣りのも1万円払っていってるから。みんなタダとか言うけど、タダじゃない。タダではない。逆に高いから。山口さんが釣ったアオリイカ、美味しいです。原価かかってませんけど、燃料代がかかってるということですね。うまいよ。ね、甘いよね。うん。今日はあの謎のフライを山口さんが作ってもらえるということで、あの今あげてます。謎のフライをあげてますので、これは何かっていうのは後からのお楽しみということで。
いろんなとこから物が集まるので、あの急に北海道のかぼちゃが出てきました。ちょっとびっくりして、アオリイカ北海道のかぼちゃ、冬瓜これはどのように食べますか？これはもうこのままいける、うん、素材のままで、このままです。焼いただけなので。わかりました。ちょっと急に北海道って言われたら困惑しておりますけど、シママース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 、コラボ沖縄、北海道と沖縄のコラボで美味しいでもホクホクでしょ。美味しい美味しい、ね、甘いよねこのかぼちゃ。美味しいよ、うん、うまい。お、あら、ちょっと可愛いらしいですねこれ。可愛い。これ何でしたっけ？これはスクの一夜干しです。スクの一夜干し。はい、山口さんが一匹一匹あの網に乗っけてこの小さいもの網に乗っけて。素晴らしいですね。そう、干したものです。これはもうこのまま。はい、それをまた軽くいったものです。いやー、足の持ち方、うん、じゃあ、お手でいこう。いきますよ。いいっしょこら、ビールが進むくんですね、これそうなの。いや、美味しいな。ちょっと謎のフライが来ましたちょっと見てみましょう。断面がいいですかね。お、ひっくり返す。お、ありがとう。このお魚はこれ何ですか？何でしょう、何でしょう。まずは食べてみてください。まず食べましょう。これはどのように食べましょう？はい、お好きなソースで、チリソースと、はい、これ何？オタフクソースだって。チリソース、これがチリソース。これがチリソースで、これチリソースで、これオタフクソース。オタフクソース。いきなり関西来たのちょっと頭整理させてもらえません？あと北海道今飛んでいたんで。一回飛びましたね。一回大阪戻ってきて、で素材が沖縄。そうですね。ここ沖縄が素材。いやー、謎のフライ。じゃあ、これ絞ってもいいですけど、まずなるほど。じゃあチリソースから食べましょう。全部うまいですね。シンプルにうまいですね。そうです。余計なことはしない感じで。はあ、で、おたふくソース。ちょっと大阪風に行ってみます。そうですね。また次は大阪とのコラボで。大阪とのコラボ。さっき北海道とのコラボでした。うまい。これ写真があるんですか？実際撮った写真が。はい。どれ見ますか？見ましょう。じゃん。な。これってサメということですか？はい。おお。サメでございます。サメの。さんが釣ったサメでございます。サメのフライ、謎のフライの正体はサメ。サメ。すごいな。美味しいですよね。美味しいですね。ふわふわですよね。結構釣れてもいらないって言ってみんなもらったりとかするので、はいはい、それを揚げてみました。サメ食ったん初めてじゃないですか。
新鮮だったらすぐあの刺身も食べるから。刺身も全然臭みないですよ。なんかアンモニアとかって言うじゃないですか、うん、ああなんか匂いがね、うん、全然。うわー、うまいな。これもじゃあ煮付けにしますって。今から煮付けにします。煮付けに見栄えです。見栄え長寿見栄え長寿見栄え、すごいな。煮付けになってきます。煮付けでよろしくお願いいたします。うわ、頑張ってチャンネル登録者数増やすんで、今度はあの船にしちゃいます。いいんじゃない、いいんじゃない。あの山口さんがこうなんかほら頑張って撮ってるね、撮ってるところ、ね、撮ってるところで、俺は多分ゲーゲー言いながら船酔いで撮ってこっちに帰ってきてさばいてさばくのも面白い。さばいてで実際料理出てくるところまでの流れの企画もまあ面白そうだ。いいですね。エミモンの仕入れから一緒に仕入れから行ってきます。こんな状態かな。はあ、これがサメですか。サメの身。サメの身。これがサメの身。さっきのサメがこのようにさばかれまして、で、こういう感じでね、味付けをしております。動画に動画。動画に動画で。送りましょうか。おお、めっちゃ似てますね。もうちょっとですね。やばいぐらいうまそうですね。いやー、すごい。マジやばないですか。もううまいに決まってる。もうなんかもう香りがね、甘い食べよう。甘い香りがしますね。赤大はいないけどね。なんかね、そういう高級魚とかそういうことではない。うまいじゃない。知ってたかな。知ってたかな。知る、知る、白身が多いから。みんな怖いって言う。みんな怖いって言う。この魚怖いって言う。マジでうまい。見栄え。見栄えのね、煮付けは有名ですもんね。ああ、うま。お母さんいただきます。お母さん、ちょっと耳が悪くとか。いただきます。ありがとうございます。はい、大丈夫ですよ。はい、ゴーヤの甘酢漬けと、ゴーヤの甘酢漬け。うまいわ。ちょっと苦味がいいですね。これが？モイのあのツナエ。ツナエ。あ、うま。うん、美味しいですよ。美味しい。ありがとうございます。はい、今日ちょっともう作ってみたから、かなありがとう。さっきのつまみに合うんじゃないかな。さあ、こちらがアオリイカの一夜干し。やばいですね、どんどん出てきますね。これまた空美味しいでしょうね、空。これはマヨネーズつけて、はい、シークワーサーで。あら、すごい。食べてみましょう。絶対
まあ、お、取ってこれだ。ちょっと待ってよ。はい、海底貯蔵の海底貯蔵深海、あ、深海じゃない、水深40メートルで、あの洞窟につけて半年置いてあったお酒、はあ、で、これが新しく買ってきた同じお酒、あ、それの飲み比べをしてください。はい、あららこれ、どっちがどっちか。お母さんもやってみよう。お母さん酒も、じゃあこれ泡盛の飲み比べ、深海のやつと深海海底貯蔵、普通のやつ、これ絶対味が違うんでしょうね。そらさぞかし2つとも同じ万座というお酒です。万座というお酒、じゃあこれ外したら、あ、ちょっと水も、あ、そっか、お水入れます、はい、そうですね。じゃあこれちょっと飲み比べをしてみたいと思います。多分僕外す気がするけど。じゃあまずこっち側ね、飲みましょう。ちょっと一回水を、はい、はい、水を、いや、もう一つのグラスの方飲みます。味は違うぞ。どっちが海底か分かんないけど、結構味は違いますよね。味は違う。味は本当にね、違う。まあ、どっちなんや。まあ、こっちの方がまろやかなんですね。なんか半分ぐらいですよ。純粋に考えるとこの明らかにまろやかな、こう、これが素人のいけないのか。ファイナルアンサー。テレフォンもあります。テレフォンですか。ちょっと俺も大阪のお母さんに電話します。味してない、味してないよ、どっちいいよって。何がどっちって言われる。違う。いやこれどっちっすかね。いやけど普通の方が飲みやすい。こっち正解です。あ、やったー。正解しました。これでーす。おお、やっぱりね、まろやかになる。すごいですね。焦げが取れる、アルコール感が取れる、はい。いや、今日はよう眠れそうですわ。大体一人で来ます。あ、そう、一人で来て、あの隣の方と仲良くなって、だここに来れば誰かに会えるみたいな感じ。ね、私昔可愛かったよね。え、昔昔じゃなくて。まあまあ 今も昨日っぴと多分最初に会ってるのと20年、あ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 、私が20代の時だから。もう何年前？
っていうことは50年経ってる。10年は経ってる。そう、10年前。ああ、それはもう、かわいらしかった。ね、無理やり言わせてるやん。10年、10年以上だ。違うの。でも本当は、よく喧嘩してた。名前好きだから。てめえこらって言われた。10年、10年以上だよ。私、お利口さんになったよね、あの時よりは。いやいやいや、当時もお利口さんでしたよ。お利口さんだった。お利口さんですよ。はい、あの無理やり言わせてる。もっとあのお利口さんじゃないといっぱい。あ、そっか、他がきあいっぱいいたから、私はもう見てたんね。いや、あ、よかった。あなたはお利口さん。いや、今日おいしかったです。ありがとうございます。あ、入ってますよ。あ、私が入ってる。入ってますよ。入ってます。あ、入っちゃいました。ありがとうございました。ありがとう、ありがとうございます。今日マジで美味しかったです。ありがとうございます。はい、これからまたお店の名前何でしたっけ。はい、あ、お店の名前、エミモンです。エミモンで、エミでいいんですよね。はい、はい、また来ます。エミモンでございます。イエイエイ。チャンネル登録よろしくお願いします。いや、恥ずかしいですよ。チャンネル登録よろしくお願いします。ありがとうございました。マジで美味しかったです。書いてないやん、看板あるやん。嘘。おい、全然見にくい、これ。もっと引いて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 。映ってないです。だって僕今日ここ通り過ぎたからね。ほら。あ、ほんまに？ほんであいつの店じゃがいも違うよなとか思ったからね。なるもんね。ほんであっち行って俺。で電話したんですよ俺。あっちから映して。マジですか？あ、ここから、はい、はい、ここから来て、はい、あのジャガが目印ですか。そうですね。エミジャガ、エミ持ってばっかりやすく、ね、書いててもらえません。あの、できるだけ隠れていたいんで、あの、で、ここから進む。なるほど。料理のクオリティはマジで、すごいですね。で、山口さんすごい。前島三丁目。そう、前島三丁目。ここね。ここからの、そう。ここ。ここ。じゃがいもに入ったら、入ったら、あると。螺旋階なんです。かしこまりました。また来ますので。よろしくお願いします。頑張ってくださいね。はい、僕も頑張りますんで。また連絡します。チャンネル登録よろしくお願いします。また連絡します。ありがとう。はい、家どっちだったかな。松山こっちか。あ、松山こっちやね。あ、こっちからも行ける。あ、こっちからも行ける。はい、じゃあまた、ありがとうございます。ありがとう。はい、さあ那覇で頑張ってる友達のお店企画第2弾終わりました。結構僕飲みまして、料理がね、なんせめちゃめちゃ美味しかったです。全部美味しかったです。ただあまり観光のお客さんは入れてなくて、本当にあの地元のお客様だけで固めてるっていうようなね、お店でしたけども、いやー、またぜひ来たいと思います。そして山口さんともお友達になって一緒に魚を釣りに行きたいと思います。では今日の動画は以上となりますので、今日はもうホテルに帰って寝たいと思います。では